バーライトレボリューションをご来場予定の皆様、こんにちは。ノアティークです。イエーイ。俺たちがですね、初めて中川でライブ、初めてよね、初めてです。中川でライブするということでめちゃくちゃテンション上がってるんですけども、中川は友達たちがものすごくいるんで、みんな来てくれるんじゃないかなって思ってます。そうね、中川はね、だいぶ、外側ではないと聞いてるのでね。これ外側の練習いっぱいしたよね。そうだね。いやいや、じゃあノアティックのね、紹介お願いします。はい。ノアティックはですね、国内外問わず活動してるんですけど、6月にですね、アルバムを台湾で発売してまして、今回のライブでもその中に入ってる曲をやるんでですね、ぜひ一緒に楽しみましょう。よし、楽しもう。それでは10月31日会場グリンピア中川でお会いしましょう。ノアティックでした。